チャンネルをご覧いただきましていつもありがとうございます。滝本仏教堂小林です。菅です。榎本です。はい、本日はですね福井の梨ヶ平から送らさせていただいております。はい、景色は絶好やと思います。そうですね、はい、なかなか進むのは大変かもわからないけれども、はい、本日の質問も届いております。はい、お仏壇は家のどの場所に置いた方がいいか、階段の下とかはダメなのでしょうかというご質問が届いております。はい、いかがですか。まあ、どの場所かと言われますと、はいはい、まあ、本当は場所が許すんであれば、はい、家の中心にお仏壇を祀りするのが、ね、はい、昔の家の作りとかでしたら、お仏壇が真ん中に、ね、大きな和室のところを中心に来るように作られてたりはするんですが、はいはいはい、まあ、今はなかなか、ね、そのご家庭事情によりなかなか難しいので、まあ、基本的にはまあ皆さんがお勤めしやすいところに、ね、はい、お祭りしていただくというのがまあいいのではないかなと思います。なるほど。でまあ、その階段とおっしゃってましたけども、はいはい、これも昔でしたらお仏壇の上というのはあまりそういうものがあったりとかね、水が流れたりするところには置かないと言われておりましたけども、やっぱりこれも昨今の住宅事情によってはやむを得ないので、あの階段の下に置かれたり、2階にまあ例えばトイレがあったところの下に仏壇を置きある方もいらっしゃいます。でそういった時の方はあのたまに上の方にあの紙でね、空とか書いてこうテントとか書いて貼ったりするような場合はあります。そしたら特に今はあの、まあ、いろんな、ね、お家の形がありますから、はい、気にしなくてもいいということで、はい、ありがとうございます。はい、続きまして仏壇の向きは決まりがあるのかと。はい、向きがあるんですね。はい、向きですね。向きも、まあ、あのやっぱこれも、ね、結局はあの今の住宅の事情によっていろいろと変わってくると思うんですけども、はい、やっぱりいろんなご宗派であったり考え方もいろいろあるので、はい、まああの西に向いてね、西方浄土と言いまして、西の向いてる方がいいという場合で、そちらにちなんだ向きにされる場合もあれば、京都の方とかになると、御所とかは背中を北、はい、まいた北極星が宇宙の中心と考えるので、背中を北にして、南向いてる方もあったりですので、仏壇をそういう風に置きある方もいらっしゃいますし、全くその場所に向けられないので、もやもやする方もいらっしゃいます。どうしてもね、置く場所がね、みたいなちっちゃい家とか、そこしかないみたいなところもありますんで、ね、ですからあんまり今の自分ではあんまり難しく考えすぎますと、正直お仏壇が置けないという事態にも起こりえませんので、まああのお寺さんにご相談されてもいいのかなとは思います。なるほど、ありがとうございます。はい、はい、続きまして、何のためにお仏壇を祀るのかという質問が来ております。あ、まだまだ深くなずいておりますがね。はい、はい、まあ、何のために、はい、まあ、あのそうですね、何のためというとすごくこう抽象的というかなるんですが、はい、まあ、あの日本の仏教というのは中国の仏教の影響をすごく受けてまして、儒教ですよね。儒教の儒教というのはすごく先祖を大事にしたりとかするご宗派の、あのそういう考え方なので、仏壇を家に置いてご先祖様をそこにお祭りするというような考え方の教えもすごくあったり、はい、やっぱり仏教というのはご本尊様がやっぱありきの話にはなるので、やっぱ仏壇を入れてご本尊様をお祭りし、ご先祖様もお祭りして、言ったら救いですね、はいはいはい、やっぱ救いのところから来ますので、ご先祖様、ご本尊様、私たちを、まあ、お救いくださいませと、ね、手を合わせて日々あのご供養すると。そうですよね。で、まあ、そうやってやっぱりこうあの昔からね、子供さんもね、お仏壇に手を合わせて、はい、こうしつけのあれになったりとかいろいろありましたんでね、お仏壇はできたら一家に一つあります。そうですね、はい、で続きまして、家の中から家の中からこうお仏壇を移動しようと、まあ、家の中から家の中へ、はい、その時はお魂抜きっていうのは少年抜きはいるんでしょうかと。そうですね、はい、結構質問の多いですよね。はい、はい、まあ、そうですね、あの同じ敷地内でしたら、はい、あの一般的にはあのそのお寺さん呼ばはったりして、はいはいはい、お魂抜きしてまたお魂入れするっていうのはそこまでしなくてもそうです、ええのかなと、はいはい、僕も結構そのお寺さんに聞いたりしますけど、結構もう家の中やったらね、そうですね、おせんでっていうお寺さんも結構たくさんおられるのが多いと思いますし、はい、もしあの気になるようであれば、はい、一度ね来ていただいてるお寺さんに、はい、お尋ねしていただくと。そうですね、一回確認取っていただいたら一番問題ないかなと思います。はい、こうやってねこうやって質問来ましたら、はい、答えさせていただきますので、どしどし質問の方福井県の越前町の方に送っていただけたらいいと思います。そっちですね。滝本仏教堂の方までお届けいただいたらいいかと思います。本日はどうもありがとうございました。